はい、おはようございます。おはようございます、ということで昨日は、もうなんかドッタバタのバーベキュー大会をやって、まあ、キャンプファイヤーもしたよ。あ、キャンプファイヤーしたね。あのキャンプファイヤーして、あの映ってないけどダンスソンとやり始めたからな、あの後はい、ということで今日はちょっと朝からターザニアアスレチックアドベンチャースポーツって書いてある体験します。はい、なんかみんな紐に吊るされてさ、はい、結構なハードなことやってんのよな。ハードなことやってるんですよね。なんかあんな遊びするのって小学校以来やから、すごいちょっと今ドキドキしてる、うん、うちのお母さんは今日家のぬいぐるみが落ちたから不吉な朝電話してきたよな、なんか大丈夫かって、うん、かな大丈夫かって言われて、どうしたんですか。かなに見立てたお守りの紐が切れて落ちた。お守りっていうか、まあ私の代わりのミツバチハチのぬいぐるみが紐切れて落ちたっていう今からめっちゃ紐にでもなっていくからちょっとドキドキ心してかかろう。心してかかろう。小学校以来やからほんまにちょっと心配よ な、怪我だけはないように、うん、まさかこんなことやる日が来ると思ってなかったけど、まあ、ということでちょっとあの始めていきたいと思います。いきます。頑張るぞ。頑張るぞ。頑張るか。頑張らへん。いきます。はい。なんか似合ってる。ありがとう。なんかあのバンジージャンプの時みたい。ああ、まあ事故だけないようにほんまに。それがカナは不吉な予言されて、でも当初さ11時半からスタートの予定やったやん、うんうんうん、だからあの時間帯に行ってたら確実に怪我してたと思う。この時間に変更したからいろいろ落ち着いたから多分怪我はないと思う。時間も問題ないよ。お腹も空いてたしさ、さっきまで死んでたもん。死んでた。 AI のように外を眺めてたもんね1時間ぐらい何も喋らずに。そう、いいそうだったほんまに。コーヒー飲んでやっと回復。カナが買ってきたあの砂糖バリバリの缶コーヒー飲んだら、うん、血糖値ギャン上がりして。缶コーヒー20年ぶりに飲んだそうです、ベニーちゃんは。そうなんです。そう、缶コーヒーなんで値段の飲むの。飲んでんの。たまに飲むな。回路代わりにする。カナがなかなか取れへんからさ、うん、これはいかに素早くできるかが戦いやねん。食われたわ。調査兵団、林奈も食われんで。もう来てんで。もう、行かれたな。かっちゃん、そうそうそう。そして次、緑8、オッケー。そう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 。先に赤からだよ。うん、多分もう今食われてたと思う。間に合ってない。あ、でもなんかちょっとこなれてきたかも。あ、確かに。いやあれさっきダメだって言われてなってるよ、ほら。ほんまや、ハンドはハンドはやってる。ごめん。そうそうそう。そうそう、それを外さんと。これお姉さん、これ持ってないでいいし。持ってる。先を急ぎましょう。さあ、行くぞ。重ないこれ。重ない。うん。で、折ります。赤取ります。で、太郎を。カラビナ。カラビナに取り付けるサブローを外します。サブローを解除で、まあまあ、うん、OK。 3人まで乗ってていいんですよね。グループはいいんやって。うん、あ、マスク取っていいって言ったな、グループは、うん、大丈夫ですか。最初大丈夫。すごい、なんかあのアスレチック感出てるから取っといて、うん、綺麗。綺麗やね。リヴァイらしい。リヴァイや。調査兵団団長やらせてもらってるから。やっぱ基礎が。団長は違うか。団長やるビン。やろう。なんかやっぱ基礎が大事やからな。基礎が大事やから。プロでも。うちらあの一番最後尾のなグループでやってるけどな、うん、おもろいな。おもろいな。いろんな人間も面白い。え、怖普通に。じゃあサブローを。あー、面白かった。よし、じゃあ行かさせてもらいます。お願いします。サブローをつけて。ハンドクなってない。大丈夫。なってない。はい、みんなで確認し合ってこう。うん、はい、はい、じゃあマイル行ってらっしゃい。え、ちょっと待って、で腰の運動やばいわ。何これめっちゃ重いな。やろう。これがめっちゃ重い。白熊氏映ってもモザイクかけへんで
これ、めっちゃ兵長、これ重いわいや、これ何の重労働だね。ほんまになんか危ない、インストラクターさんに、うん、なんかあのプーリオじゃなくてプーリオ、プーリオって言われた。え、どっちってなんで。プーリオはジロわからんくなるやんっていう。これで OK？ OK やと思う。あー、なにヤバタニエ、ま、え、ちょっと待って、ヤバタニエ、これこの高さ伝わるかな。下はこんな感じです。あ、めっちゃ白クマシ映ってるわ、ほんで。ほんまに来ますよ。来ます。はい。思ったより全然大丈夫だった。危な。みんなギリギリ見てるもんね、うん、慣れたもんですね。もう任せて。よし、いってらっしゃい。いらっしゃい。いってらっしゃい。誰の真似でしょう。ベニエモン。うわー、すごい、なんか進撃の巨人感すごいよ、今2人。なんかさ、五大寺の森みたいなのあったよね。うん、最初の方に。うん、気をつけて。足またつかさないわ。じゃあ、ちょっと行ってくる。うん、気をつけて。長いけど。オッケー、じゃあ、五分を。なあ、何やらされてるの。ほんまに何やらされてる。答えて。とりあえずドーナツ出してくれ。ドーナツ送れ。みんなこうなる。みんなブサササって絶対になる。楽しい。こういうのをやらせてほしかった最初から。でもな、次はな、また歩かなきゃ。そうなんや。お前もうずっと滑ってたいな。なお基本的にそんなに体力使わんでいいし。じゃないっすよ。ポンコンやろ。ポンって言ってる音がすごいなんか切ない。はい、お疲れ様です。今何時ですか。知らん。ソイラテと桜ドーナツ食べたい。一歩ずつ来れるんやな、体すごいな。なんで器用やわ。みんな、え、どうやって半歩ずつ
しぶてそうなるよなこれ以外に何があるの逆にいやもうここで強引に止められるしかもうないよなないよな止まれへんどうした静かだなと思っていやもうなるべく今なあのカロリーような使わへんように静かにいってねもう燃やすもんがないからお疲れ様ですただいまはいこれ。怖っ。はよ。ナイスナイス。つかみや。なあつかみや。うん、ここでカメラマンしてる。お腹空きすぎておかしくなってる。なあ、早終わりたいな。いやバンジー行けたらいけるやろこんなん。いやバンジー行けるからいけると思ってる。何怖いって。行くからな。おい。あ、分かった分かった。バンジーと一緒。あの足離れる瞬間が一番怖い。怖いね。ほんまに嫌やった。やめようかなと思った。うん、怖かったねあれね。起きてやめようかなって言った、うん、もうカナがさ、ずっとトイレ我慢してんのも知ってるしさもうごめんって思ったけど、あのお待てがさ、ヒュッてならん。うん、バンジー飛んだことあるっけ？ない。あ、あんな感じ、あんな感じ。だから僕ないって言ってるやん。人の話聞いてって。よく聞こえてるわ。ああ、終わった。うん。や、終わった。うん、ここで。よし、帰ろ。これ最後ですね。ドーナツ食べよう。ドーナツ食べよう。やりきった。やりきった。ママ、紐切れなかったよ。終了って。うん。アスレチックからのいきなりの車内、そして夜まああの軽く回ったつもりで2時間ぐらい余裕でやったよ。3時間。3時間弱。待ち時間も長かった。やばいな。説明も含めたら3時間弱だね。うん、はい。アスレチックを3時間。やって灰になりました。灰になりました。疲れたわ。うん、灰になった。ちょっと音楽やめて。音楽やめて。ちょっとほんまに勘弁してもらって。はい、OKOK、うん、はい、あの3時間のアスレチック、アスレチックでこうやって灰になって、何してんの。なあ、もうな、黙ってられへんの。いや、俺じゃない、喋ってるのは。で、あの白熊市のお気に入りのラーメン屋、山岡屋。山岡屋、山岡屋でラーメン食べて、うん、チャーシューもりもりみたいなやつ、うんうん、美味しかったよね。あの、なんか豚骨味噌蒸し、うんうん、豚骨味噌ラーメン、な特製味噌ラーメンとかだったね。
でもとなんか家系やし豚骨味噌で結構こってりみやったよね。疲れた私たちにとってはもう一番欲しかったの、うん、もうだってお昼ご飯が全然足りなくて、そもそも昨日ぐらいからもうずっとみんな昨日ぐらいからちょっと足りてないで私が栄養素足りてなくてちょっと朝からあもう血圧やばいなってなってるってことは2人は多分もっと足りてない。足りてない、足りてなかったよねちょっと、うん、足りてなかった、うん、ということでようやく今のコーヒースタバで買って落ち着きました。やっぱ最後はスタバで落ち着こうと思います。桜で可愛いですね今。全然でもあの中桜じゃなかった、桜散ってる桜、桜咲いたラテが桜散ったラテになってて悲しいよね。あーカフェインだか言ってる。なんてカフェインや、カフェイン、うん、カフェイン入れてもうちょっと頑張ろう、うん、あとはお家帰るだけやから。そうお家帰るまでが遠足です。はい、という感じでね、あの今日もあのちょっとカメラはひたすら多分アスレチックただただやってるだけの映像なんで、ね、だいぶ頑張ったよな。だいぶ頑張りました。目いっぱいやったわほんまに。わさびさん来たら楽しそうだったな。確かにわさびさん来たそうやな。そう、ね、わさびが来てたらすごいなんか日頃鍛えた筋肉をなんか存分に発揮できてたと思う、うんうん、うちらはもう淡々とただ早くこなすっていうAI とかしてた。早くこなしても3時間かかるはい、そんな感じでね、はい、じゃあ今日はこれでお別れしたいと思います、はい、高評価ボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあまたね、バイバイ、おやすみなさい。